こんにちは、はじめまして。私は日本語アルファベットを暗唱します。あ、い、う、え、お。か、き、く、け、こ。さ、し、す、せ、そ。た、て、た、ち、ちゅ、て、と。な、に、ぬ、ね、の。は、ひ、ふ、へ、ほ。ま、み、む、め、も。や、ゆ、よ。ら、り、る、れ、ろ。わ、wo, un. Ga, gi, gu, ge, go. Za, ji, zu, ze, zo. Da, di, du, de, do. Ba, bi, bu, be, bo. Pa, pi, pu, pe, po. どうもありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。